すね。こうキャンプ飯っていうか、野外でね食べる飯ってなんでこんなに美味しいんですかね。今時間が8時半頃で、半袖なんで周りには誰もいてないですし、聞こえるのは川の音と焚き火のハゼる音だけですね。いやー最高ですね。うまい飯食ってうまい酒飲んで、8時半なんでね、本当はここから15分ぐらい車走らせたとこにお風呂あるんですけど、アルコール入れちゃってるんで、お風呂はね今日はちょっとやめて、明日の帰りにお風呂入って帰ろうかなと思います。ではね、ちょっとのんびりして寝ようと思います。